大分市古郷にやってきました。2月1日にオープンしたランプリールというカフェを目指してやってきたんですけど、ランプリールこちらになります。でも全然カフェらしきところは見当たりません。あれ、これだ、これだ、カフェランプリールって書いてあります。この多分ランプがついてるからここなんでしょうね。真っ白の建物で不思議。ガソリンスタンドがある交差点を右折するとランプリールの駐車場が。そこから看板を目印に歩いていきましょう。この真っ白の扉の奥にはどんな不思議が詰まってるのか開けてみましょうか。お邪魔します。あれ、え、お店の人がいない。しかもまた扉があります。じゃあもう1枚開けてみましょうか。いきますよ、オープン。これ、あ、ここどこ、行き止まり、カフェは。この先の不思議は実際にお店で体験してみてください。無事に入ってこれました。やっぱり初めての方はびっくりするんじゃないですか。はい、初めての方はどこどこっていう感じで、はい、あの楽しんで来られてます。この店名がランプリールという名前なんですけど、どういった意味があるんですか。フランス語で、満たすという意味があります。今月1日にグランドオープンしたばかりのランプリール。店内にある机や椅子はご覧のようにバラバラ。あえて統一感を出さないことで不思議な空間を演出しているそうです。そんなランプリールのメインメニューの一つがこちら、バターチキンカレーセット。東京の名店和桜の料理長が監修したメニューで、柔らかい鶏肉と辛さを抑えたスパイスが癖になる一品です。いただきます。チキン柔らかいです。ありがとうございます。結構マイルドでコクがあるバターチキンカレーですね。でスパイスもほんのりこう最後の方にちょっとスパイスが感じる感じ、うん、最初はバターのコクとなんか甘あのトマトの酸味みたいな。これだったら確かにこう子供さんでも楽しめるようなカレーに仕上がってますね。スパイスはちなみにどんなものを使ってるか教えていただけるんですか。いや、それはちょっとダメだったか。ほんのり香ってくるこのスパイスが癖になりますよね。ありがとうございます、うん、そしてランプリールのもう一つのメインメニューが豚汁と小鉢などがついたおにぎりセット。おにぎりの種類は週替わりとのこと。この日はネギ味噌と大葉明太マヨでした。私が思わずうなる美味しさでしたよ。今後のおにぎりの種類はインスタグラムに載せていくそうなのでチェックしてみてください。でも何なんだろうみたいなみんななると思うんで、そういう気持ちをみんな楽しみにしながらこの店に来てほしいと思って。やっぱ興味を惹かれました。もう、狙い通りです。入り口の看板にあったジャンティジュールはランプリールの2階でオーナーが経営している洋服と雑貨のセレクトショップ。東京や福岡などで買い付けてきた珍しい商品が並んでいます。食事と合わせて立ち寄ってみてはいかがですか。